2016年ズルトレーダーのバイナリーオプションにおいて、日本一から世界一になり1億円近く投資をしておりました。バイナリーオプション世界バイナリーオプションスペシャリスト社の半間岩尾先生です。現在はズルトレーダーは FX 統一となっております。その半間岩尾先生が、今日も徹夜、昨日も徹夜でした。2日間連続徹夜でちょっと頑張ってます。火曜日ですね、今日ね。それで今回このハイアンドローのですね、あのマニュアル、5ですね、これが今勝率 100% で今まで、4連勝してると。で平均利益が 6.725 ピプスであると。で設定値が18と1160と全体のライン数が2620であるということですね。で今回ね、苦戦してこのいろいろ追加したのはこのゼロというのはね、このだから戦略設定値でですね、その後シグナルが出て教えるわけですね。その時の勝率、負けになるとマイナス、負け多いとマイナス、勝ちが多いとプラスになるわけですね。というようにこのゼロの表示後にね、この表示をつけるようにしました。ですからこのインジケーターを立ち上げっぱなしにしておけば、ここで本当に勝ってるのかなと、この戦法で通してるけど結果正確にね、これで勝ててるのかということをね、この数字でマイナスだったら負けてると、プラスだったら勝ちの方が多いというふうにね、分かるようにしました。これ全部ね、これが今日の徹夜でした。昨日と今日の徹夜でね、この改良でまだバグがあるか分かんないんですけどね、これ全部勝率 100%、 これ10個出てるんですね。2620ラインでね、このようにね、これ全部全勝なんですよ、これ。これも、これも。これも勝ち。ね。全部10個なんですよ、これね。これも勝ちなんですよ。で、これも勝ちなんですよ。これも勝ちなんですね。ということでね、10個出てるんですね。これ100%勝率 100%、10個、10連勝してるわけですね。で、平均利益ピップスが、この1個あたりのね、利益の平均がね、6.180 ピップスなんですね。で、中の設定値が33と50で、このライン数が、全部のライン数が2620ですね。1週間前ですね、約ね。1週間ぐらい前のデータとして見てます。で、これ、このつ、こういうに、勝率 100% のが見つかってまして、これ、プログラムしたんですね。これ市販されてる30万のやつですね。で、リースでね、1年間30万の量。それでね、付け加えたのは、まだ販売物は付け加えてませんけど、バグ見て、そのうちバージョンアップしようと思うんですけどね。サンプルは3万円ですね。で、ここのとこに、だから実際シグナルが出てから、本当に勝ったか負けたかというのを、このゼロ表示、マイナスになれば、ね、負けてる、プラスに多くなってればその分勝ち越してるというふうに、で負けた時はマイナス、勝った時はプラスというふうにね、カウントされるように、この表示インジケーターの数値の最後の表示を追加しました。これでね、何もしなくてもちょっと本当に勝てるかなっていうのもこれで分かりますでしょ。勝率 100% でシグナル出てて、このあとどんぐらいのね勝率で勝てるのかってね、そういうことでやってみましたね。本当に勝てるのか、どの程度勝てるのかってことですね。ね、先週からね、これはまだついてなかったんですけど、自分でね数えて4勝1敗です。火曜日になって4勝1敗です。先週2勝、
ね、今週は、2回勝って1回負けたという今、とこです。で、勝率 100% ので分析してます。それでいっぱいしてます。ね、先週は全勝2個しかシグナルなかったですけど、今週は月曜日に2個出ました、シグナルが。あ、3個出ました。そのうち1個負けて、ということで、今のところ4勝1敗ですね、先週から。今週は2勝1敗という成績です。ね。インジケーター名はこれですね。下のリンク先にね、貼ってありますから、ぜひ入手してください。サンプルは3万円です。で、サンプルはね、でも、投資の戦略方法が、公開してるんで、わかるんで3万円ということですね。で、ある程度同じように投資できますけどね。期間制限がありますね。内部にローディングされてない通貨国のね、設定値の場合はね、自分で設定するときには、ライン数が制限あります。サンプルはね。だけど、全部同じですね。そんなことです。今回できたのは、このインジケーターに組み込んだのは、決められたね、勝率の 100% で4個出てる。100% で10個出てるわけですね。これも10個出てる。3個。ね。で、その設定値で戦略方法は見つかったんで、この24と1070の設定値。18と1160ですね。の設定値で今後のシグナルが出た本番ですね。本当に勝つかどうか。ということをこのインジケーター立ち上げとけば、この後の方にカウンター設けました。負けた時はマイナスにする。勝った時はね、プラスにすると。ね、シグナル1回出ることにね。そういうふうな機能をつけました。ね。ね、それでね、安心じゃないかなということですね。で、ちょっとカウンターのね、バックアウト心配は心配なんだけど、アラートも1回しか出ないから平気でしょうね。うん、まあそういうことでした。で、こういう機能ね、勝敗機能、実際のもう正確な、本当に勝ったんだろうかって心配でしょう、これ。インジケーター表示するだけで。ね、シグナルは出てるけども、今出てるけど、同じようなシグナルの戦略方法でね、勝率の方で、今後本当に勝てんのかっていうことですね。ただ立ち上げるだけで、ここのところの見とけば、わかるわけですね。だから、今までね、ご自分で投資してみないと分かんなかったんですよ。めんどかった。めんどくさかったんだけど、正確にこれ出すようにしたのですね。結果シグナルが出て、ね、頭に出て、シグナルをすぐ打って、勝てたかどうかということですね。これを採点するようにしたんです。処理できるようにしたんですよ。ちょっとね、難しかったんだね。2日かかったんですね。だけど、1ヶ月分の仕事です、2日間ですの。重労働ですのでね。2日間で、徹夜でしょ。それで、もう、1週間分の仕事を2日でやったんで、きついですね。まあ、そんなことですね。どうもありがとうございました。世界バイナリーオプションスペシャリスト社の販売屋先生でした。これが完成して本当にこのね、勝率が出るようですと、また、1億円稼げます。しばらく稼いでおりません。そんなことでね、来月僕のお誕生日ですのでね、どうぞよろしくお願いします。それじゃあどうもありがとうございました。バイナリー、世界バイナリーオプションスペシャリストの半村岩先生でした。